皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。5分で学習中2数学、今回は仮定と結論について説明します。ある事柄が正しいことを筋道を立てて説明すること、これを証明と言います。これ証明って言うんですね。この証明をするとき、前もって分かっていること、与えられている条件、これを仮定、そしてこれから導こうとする事柄、これを結論と言います。例えば P ならば Q という、こういう形で文章が書いてあるとき、ならばの前の部分の P、 これが仮定にあたり、ならばの後ろの部分の Q の部分ですね、これが結論、こうなります。もしならばという形で文章が書いてなかったときは、自分でならばという形に文章を置き換えて考えてください。では例題を使って仮定と結論を探していきましょう。括弧1、 x が10の倍数ならば x は5の倍数、こういう文章です。ならばはここにありますよね。このならばの前の部分、これが仮定ですから、仮定は x が10の倍数、こうなります。で、ならばの後ろの部分は x は5の倍数ですから、結論は x は5の倍数、こうなるんですね。では括弧2番、三角形 ABC 合同三角形DEF ならば AB イコール D、 ならばここにあります。ならばの前の部分が仮定ですから、三角形 ABC 合同三角形 DEF、 これが仮定ですね。そしてならばの後ろの部分 AB イコール D、 この部分が結論です。結論は AB イコール DE、 このようになります。括弧3番です。 A イコール B ならば A 足す C イコール B 足す C、 同じように考えて、ならばの前の部分が仮定ですから A イコール B、 これが仮定になります。そして結論はならばの後ろ A 足す C イコール B 足す C、このようになるんですね。この仮定と結論、証明をする時の大切な部分ですので、ここで覚えておきましょう。今回は仮定と結論について説明しました。今日も最後まで見ていただいてどうもありがとうございました。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書や問題集の問題に取り組んでみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。